なんかテクノロジーに対する見方がこの 1,2 年ですげえ変わってるみたいなのがあって、うん、どういうか、誰による見方が、それはダボス会議に出ている人たちの による見方が、どうやって変わってるの、なんか脅威になってると、人間に対して脅威、そう、その話こういう動画でいろいろ見ていると、なんか今までなんか便利になっていくとか、うん、生産性が上がるみたいなニュアンスだったじゃないですか。それがその人間を排除のはちょっとこれに近いですけどしようとしている傾向があるっていうので、そのテクノロジーの使い方とかに対して今までは結構ウェルカムな感じで、いやこういう未来が待ってるっていうのが、うん、なんか使い方を誤ると危ないぞっていうニュアンスになってるらしいんで、なんか堀さんが言ってたの面白かったのが、日本だけ違うと、日本はもうどんどん人も少なくなってるから、要するにどんどん取り入れないと日本が国として終わるっていう、人も少なくなるし、だから割と日本に関してはすごい AI はポジティブ、ただ堀さんが言ってんの、あ、そうそう、とかあと正解も結構つながってるんで、それはもう一個別の見方があります。でもそれはまあ本当順序を中華を食べながらさ、まあ、これを見てからってことですか、まあ、もういくつか本当もういくつか動画を見てその上でその話になる、でも僕今おっしゃってることと僕の考えていることはマッチです。日本だけは違うというか、その日本の考え方を逆に広めなきゃいけない。でも今の染谷君言ってることは人口が減るからっていうお話だけど、じゃあ人口が減ったらウェルカムにしなきゃいけないのっていう部分だとちょっとアーギュメントが弱いよね。うん、そうです。だからそことまた違う観点で日本ではその受け入れ方、大切な受け入れ方があるんです。堀さんが言ってるのは日本はそうじゃないって言ってるの？日本は脅威とは感じていない、むしろ。それは問題だっすよ、あ、いや、チャンスであり、で今後海外やっていこうとしてるんで、その時のなんかそのギャップは認識した上で何かいろいろアクションを取らなきゃなっていう。世界は脅威だって、なんで世界がテクノロジーが怖いの？例えばアマゾンのドローンで自動で配達するっていうのって、あれできちゃうと、本当にできちゃうと運送全部いらなくなっちゃう。アマゾンテクノロジーだけでできるし、でそれをアマゾンはで倉庫もすごい自動化してるんですけど、それもなんかその倉庫で働いてる人がいらなくなるんですよ、失業しちゃうんですけど、うん、まあ、一応アマゾンは多分言ってるのはその教育に対してコストを払ってるみたいな、再就職とか別のやることとか、でもどっちかっていうとあんま受け入れられてないはずですね、うん、いつ首を切られるんじゃないかって従業員多分思ってるし、今までだってすごくアマゾンの売りはすごくフリーな格好をして、倉庫の、まあ、ある意味今ロボットってこと、昔ロボットでやれてなかったんで、本のそういうの仕分けとか全部その自由な格好をして自由な感じで働けるのは昔の、まあ、10年以上前のアマゾンの売りだったんですよね。でも今ロジスティックスがすごく進んだ結果、それを今人がやらなくても正確にできるわけですよね。そうするとその人たちがやってた仕事っていうのは、まあ、肉体労働であったんですけれども、じゃあその人たちをどうするの、今後どう扱っていくのっていう話があるわけですよ。でそれをもう少し大きく飛躍した話にすると、さっき染谷君が言った運送会社の話になるわけですよね。ドローンが全部配達できたら、もう黒猫いらないよね。そうすると黒猫の運送ドライバーだけじゃなくって、黒猫会社もいらなくなるかもしれないよねと。国際便必要まだ必要だとしても、市内から市内とか、町から町へ必要だとしても、その町から、一つの家の配達とか。すると、その仕事を専門にやってた人は失業して他にすることなくなっちゃうよね。それを危機だっていうふうに、話をしてるわけですよね、うん、で堀さんは何て言ってんの、それに対してですか、うん、堀さんが言ったことに対して、そこはなんかもうそういうものであって、そこに対して何かしようとは思ってない。いやだから それが海外では危機であると。でも日本は人口、今 その堀さんのおっしゃってる観点で言うと、でも日本は人口が今減ってきてる状況だから、ウェルカムに状況になってるんじゃないの、
そうそう。っていうのを言ってるわけですよ。で、それは、まあ、例えば、でも人口減るっていうのは、7000万なら2050年、2060年。でしょ？ということは今ここで言ってるのは、そんな先の話じゃないと。ああ、10年、20年。ここで言ってることは、あ、この動画で言っていることは、10年、20年先ですよと。まあ、10年、20年後には、違う、まあ、そう、30年後には今の職がないよと。だから、どういう人間を育てるべきかという考えを今のうちに計画しておかないと、始めておかないと30年後に考えるものじゃないんですよと。もう今考えないと30年後には僕らその今ある職がない状況で困る人たちで、僕さ、日本の政府そういうこと考えてないの？職がなくなるんですか？うん、あ、考えてると思いますよ。考えても、職がなくなる以上に、あれです、今の国民の中の介護とか、その今人がやってるところをキープできないっていうのが多分一番、だから一番まあ矛盾かもしれないけれども、結局一つの見方で言うと納税者が減ってるわけですよ、ね、逆三角形で納税者が減ってるわけですよ、うん、短期的に見るとね、短期的に見ると納税者が減って支出がでかい状況にあると。それをなんとかしなきゃいけない。で、でそれについて今日本の政府は、はい、その意識がそっちの方に集中してんじゃないのってことをその役を言いたいわけですよね。納税者と、まあ、結局財源が減る。税よりかはまあ財源。なんか今回っている介護とかがそもそも人が今少ない中でさらに人が足りないトレンドにいるとかっていうのが、うん、僕が思うのは社会福祉回りですね。うん、社会福祉回りでしょ。だから結局今逆三角形だからってことでしょ。でもそれってどういうスパンでの話をするかによると思うんですけど、はいはい、まあ、政治家の方々は今の状況者命ですよね。うん、そうですね。そうするとそういう話になるわけです。でもそもそも日本ってじゃあ世の中で人口が少ない方の国なのか大きい方の国